皆さんこんにちは。今日は冷蔵庫の大掃除とゴミ箱、観葉植物などもきれいにしていきたいと思います。
今日は3時間ほどのお掃除です。冷蔵庫の中はいつも拭き掃除だけなので今日はとてもすっきりしました。それでは本日もご視聴ありがとうございました。